モノマネタレントのコロッケ、55の次男、こと滝川、中級佐渡ヶ嶽が引退したことが7日、分かった。写真コロッケ次男序の口デビュー戦で白星。昨年春場所の入門後から怪我に悩まされ、序二段56枚目だった初場所の7番相撲で大瀬海、安野松を破った際、右肩を脱臼。春場所も全休していた。先月23日に引退が受理された。師匠の佐渡ヶ嶽親方、元関脇琴ノ若は、リハビリも一生懸命やっていたけど、骨が欠けていて肩も上がらず落ち込んでいた。もっと早く、番付を上がれるとも思っていたと思う。乗り越えて欲しかったけど、こればかりは仕方ないと残念そうに話した。